やっぱりブラジルといえばイチゴみたいな、このカットがいい。お尻のシュラスコで使うのが一番人気あるのがこのイチゴ。多分イタリアの方から来てくれるんだろう。これも美味しいんだし、カイピリーニャ。カイピリーニャあるかあ、ガッツリある。ではなかったらね。デザート。カイピリーニャは、いや、カイピリーニャもなんか種類があるよ。ベリーがいい。パッションフルーツ、キウイ。この辺がいいな、フルーツ。これこんなになるよ。パッションフルーツだと。僕ちょっと ベリーって見ます。じゃあかぶらないよね、パッションフルーツにしよう。種がすごい。パタパタってスイカの種みたいでいける。バリバリ噛んで食べちゃうんだよ、これは。半分に切っちゃってちょうだい。わーい、ありがとう。うわ、これでっか。なんかシュラスコのやつだと思った。なんか一切れがちっちゃいけど、ぶった切ってましたもんね。このサイドが面白いですね。米豆。そう、優しいです。今日は厚木基地のイベントが混みすぎで諦めて、手前にあるブラジル料理でお昼ご飯食べます。この先が厚木基地なんだけど、その人は溢れ出ちゃって待ってる感じ。多分これ 3,4 時間待ちだ。あ、じゃあこの1枚をそっちに動かしちゃおうか。この肉を1枚動かしちゃってください。そうします、うん、とりあえずこれをこっち。おう、鮫島さん、あ、ひろさん、もうそれをそっちで。ごめんなさい。頑張れうち。OK。あとは白いご飯を動かせたら最高です。こっちですね。食べましょう。アミーゴ、アミーゴ、アイプリニャー。うっち、乾杯だ。久しぶり。え、これ細くて吸えね。吸えた？吸えです。カイピリーナがありがとう。久しぶりじゃない？久しぶりです。いや、うまいな。
フォークもろくね。肉に負けちゃいそうな。チキンうめえ。うまいっすか。オーストラリアにもこういう料理あって食えなかったからちょっと食べたくなって、うん、一部ってあんまりあれじゃない、ステーキではお店ではあんま食えないですよね、うん、サーロインとかロースが多いですよね。一部はロピアで行けば買えるんです。味付けが濃くてうまいしね。うん。アメリカってこんなはっきりしてないからね。あ、そうなんですか。うん。このお米がパサパサしてる感じが外国って感じです。こっちの方が絶対美味しいと思う。パラグアイからのアミーゴが大騒ぎ。また来週という。確かに味付けの方がうまいな。うん。これなんだろうな。なんかソースですね。何ソース？これなんだろうな。サルサベルデ。あ、辛い。辛いマヨ。これ塩辛い。これすごい辛い。なんだこれ。体験はした方がいい。何にかけるのが最適かは謎。ちょっと青唐辛子が入ってる感じで、だけどマヨネーズ的な。辛いぞこれ。ほぼほぼストロベリーってこと？そう。ベリーだからどっち？僕のイメージだったらブルーベリーのイメージだった。ね。ミックスベリーっていうか。両方入ってる。なんだこれ。あ、ドロドロソースがあるから混ぜない。下で死んでます。すんごい濃い。本当だこれ。
カイピリーニャの元の酒が何だか知らないよね。カシーシャ51、カシーシャ51、51度の酒なの。ウォッカみたいなやつ。ウォッカ。ウォッカ。あ、じゃあテキーラ。二人だけですかね。うん。もう一つ。開ける。大丈夫ですかね。なりさんからいただきました。今日は内容を変更してお送りしてますみたいな。はい。オブリガード。YouTube でティース。アディオスアミーゴ。アミーゴス。バイバイ。隣フィリピンだった。フィリピン。これマムズキッチンって呼ぶ。あの人外出ちゃうんだもん。うるさいから。アウトだ。今日はダメだったね。ダメでしたね。キチイベントすんごい混雑。こんなになら無理だよ。アメリカ行った方が早い。アメリカ行こう。アメリカ行った方が早い。